どうも、かやの愛です。タイトルからも、まあ、分かっていただけるかと思うのですが、この番組のパーソナリティです。単独パーソナリティ久しぶりです。あの花以来ってことは2011年から始まって劇場版とかまでやってたあの花ラジオ以来ということは、でも相当それでも久しぶり。令和になって初めての一人ラジオです。なので昭和のあの花、令和のおかすきで行きたいと思います。通常配信が毎週配信で2回配信の茅野さんは好きですか？言えた。うわー、まあ最初から間違えたわ。昭和のあの花って勝手に昭和の作品にしちゃったわ。なんか昭和感あるのよね。平成感なかったんだよね。いやいや困りました。昭和に生まれた茅野です。そしてあの花は皆さん、まあ、ご存知の方もいらっしゃるかもしれませんが、平成の作品ですのでお間違いなく、私しょっぱなからやらかしましたね。まあ気を取り直していきたいと思いますよ。通常攻撃が全体攻撃で2回攻撃のお母さんは好きですかのラジオ番組がスタートいたしました。このタイトル長いです。一息で言うとね、なかなか難しかったりもしますが、さっき私このラジオのタイトルもね、通常配信が毎回配信で2回配信の茅野さんは好きですかって、これやっぱ一息で言うのね結構しんどいんですが、今後は一息で頑張っていきたいと思います。改めまして、大好きママ子役の茅野愛です。まあラジオも作品のタイトルもですね、インパクトだいぶ強めになっております。毎週2回配信ということで、なぜこのようなことになってしまったのか、まあ、これは作品のタイトルのせいというかおかげというかっていう感じではあると思うのですが、1回っていうのが水曜日に配信されて、 1.5 回っていうのが金曜日に配信っていう感じで、1週間にね2度おいしいよっていう感じで楽しんでもらえるようになっていきますので、よろしくお願いいたします。通常攻撃が全体攻撃で2回攻撃のお母さんは好きですかは、最新刊が8巻まで発売されている田舎だちま先生の小説です。イラストは飯田ポチ先生。なんかお二人ともね可愛い名前ですよね。あとコミックスの方もありまして、こちら2巻まで発売中です。あのメイチャーさんという方なんですけど、お三方ともこの前のあの母の日の先行上映イベントに来てくださいました。ありがとうございました。そうなんですよ、ゆっくりにお話もしたかったんですけど、田舎だちま先生とは実はあの角川さんのオーディオブックというですね、小説をまるっと茅野が一人で読んでいるというのがあるんですけど、そちらの収録の際に初めてお会いして、そこから何度かアフレコにも足を運んでくださっていたので、音響打ち上げとかね、あもうアフレコ全部実は終わってたりするので、先生とはお話ししたりご飯に行ったりなんていうこともあるんですけど、まあね、ぜひあのポチ先生ともメイチャ先生とも今後もね、そういう機会があったら嬉しいなと思ってます。もしよかったらラジオに来てくれてもいいのよ。どうなの、わかんないけど。そういうのはダメなのかな。先生でもあの初日じゃない、先行上映会の時にあのいらっしゃってた時、いつもはちょっとラフな感じの服装なんですけど、スーツっぽかったのよね。だからあれ、もしかしてちょっとイベント登壇する感じあったのかななんて思ったりもするから、先生もしね大丈夫だったらぜひラジオに遊びに来てくれたら嬉しいななんて思っております。まあそんなね夢もいろいろ語っていきたいですけれど、そんなテレビアニメ7月からのスタートになります。さっきお話ししましたけど、アフレコ全話終わってます。なので言えることたっぷりありますね。あの声優陣もねたくさんフレッシュな面々がいますので、この番組に呼べたらなーっていうのも思ってますよ。少しずつねお話ししていきたいと思います。東京 MX、BS11、栃木テレビ、群馬テレビ、7月12日より毎週金曜日24時から、MBS 7月14日より毎週土曜日27時38分から、初回放送のみ日曜日放送となりますとのこと。でテレビ愛知が7月の16日より毎週火曜日26時5分から、
ATX 7月の13日より毎週土曜23時からというなっております。ホームページでこれラジオと同じタイミングで公開されてるみたいなので、何ちょっとよく聞き取れなかったっていう方はもう一回聞くかホームページ見てください。ちなみに作品のタイトルは略しておかすきと書いておかすきと呼びます。私は最初のアニメジャパンのイベントでおかすきって言いましたはい、最初からよく間違えるかやのです。この番組の内容もお母さん色がとっても強くなっていきます。何すごいね、コーナー紹介全部お母さんって入ってる。おかすきメール、お母さんエピソード、お母さんカルタ、お母さん代わり、お母さん専用、もう気になるのしかないじゃないですかということで、まあ私はねちょっとリアルお母さんではないんですけど、まあここではね役柄に合わせてママミってやつを出していきたいと思います。でもよく言われるんですよ、まあ若い子ほら、私がね考えてみればあの花からだいぶ時間が経ったわけじゃないですか。そうすると私が無理やり出そうとしてるわけじゃないんだけど、どうしてもママ感がね拭えないみんなを心配しちゃうんですよね。何なんでしょうか。特におかすきの現場ではみんな若い、だって本当に二十歳ぐらいなんだもん。だから一回りぐらい違うってなると、そりゃ私だってママミの一つや二つ出ちゃいますよ。そんなねラジオの中でも、まあお母さん色いっぱいねママミをいろいろ出していけたらなと、出そうと思って、うまくできるかは分かりませんがね、ちょっとやってみたいと思います。通常配信が毎週配信で2回配信のかやのさんは好きですか？略してかやすき、スタートです。こら、早く起きないと学校遅刻するわよ。朝食できてるから早く来なさい。まずはおかすきメールのコーナーからです。事前募集のメールたくさんいただきました。ありがとうございます、嬉しい。では早速読みましょう。記念すべき1通目はアレクサンドロス大王2世さんからいただきましたありがとう。かやのさんこんにちは。お母さんのラジオ配信開始おめでとうございます。刊行当日から読んでいる作品がアニメ化されラジオを聴けるのはとても幸せです。しかもお母さんがかやのさんだなんて、とても幸せが詰まったお母さんのアニメもラジオも楽しみにさせていただきますといただきました。ありがとう。幸せが詰まった、そうね、幸せいっぱいにしたいよね。アニメの方もねだいぶ幸せ感もマシマシだと思いますよ。でもね結構大変なことも起きるんだけどね、お母さん的にスライムとかね、スライムとか先行上映会来てくださった方はみんな、おお、これお母さんと見るのは無理かなってちょっと思ったかもしれない石谷くんが言ってたもん。まあでもそんなこともあるよね。いやもう待って、若い子にあんなスライムでねベタベタになんかさせられないわ。お母さん頑張るから、ベタベタでも頑張るから、ありがとね、頑張っていくよ、またメールちょうだいね。トユーさんからいただきました。私は原作のイラストを担当されているポチ先生が好きなイラストレーターさんだったこともあり、以前からこの作品を知っていましたが、 YouTube の原作 CM を見た時絶対アニメ化すると思い原作を我慢し続けていました。そうなの？なのでアニメ化決定をした時はとても嬉しくなりました。母親同伴で異世界に飛ばされるというものすごいストーリー、茅野さんが演じられるお母さんが楽しみで待ちきれません、ということでありがとうございます。え？原作 CM を見た時に絶対アニメ化するって思ったの？すごいね、トユーさん。そうだね、私もでもおかすきに最初に触れたのは原作 CM のナレーションだったから、もう懐かしい。いろいろやったんだよね、みんなのね、いろんな人の、ま、ニックネームというか、ま、マー君以外の名前を呼んだりとかね、あれ何パターンも撮ったり、
応援するこうセリフとともに、なんだろう、マー君とかじゃなくてなんかちーちゃんとかね、女の子バージョンとかも撮ったり、あ、ちーちゃんだって、なっちゃん元気かな。なんでちーちゃんが一番に出たんだろう、ちょっと恥ずかしい。これちょっと後で連絡してみよう。まあそんなことはいいんですけど、あーでも嬉しいね。じゃあアニメ化しましたから、トゥーさんの思った通りぜひ見てくださいね。そうか、ポチ先生のファンの方もそうですね。本当に、可愛らしいから目を引きますよね。イオリンさんからいただきました。カイノさんこんにちは、ラジオ開始おめでとうございます。ありがとう。カイノさんのソロパーソナリティということで、今から作品のことはもちろんラジオがとても楽しみです。この作品はオーディブルでカイノさんは朗読も行っていたと思うのですが、アニメになって映像がついたことで作品やママ子の印象でここが変わったなど、もしよければお聞かせください。あー、オーディブル懐かしいね。大変だったのあれ撮るの。もうね、そうボリュームがすごいっていうのと、あと出てくる冒険者全部私なの。そんなね、わかる？冒険者ってあのちょっとあの細身な人とかちょっとあの太めな人とかいるわけなんだけど、こうあれ全部やるってさ、やっぱひげの生えたおじさんとかできないよ。気持ちはね、ううろふろみたいな感じでやってるんだけどさ、いや一人で演じるってあんなに大変なんだなって思った。ほんとすごい。やっぱりアニメになってたくさんの方とアフレコしてこれこれって思ったけど、でも私なりに頑張ったからね、ぜひみんなにも聞いてほしいな。あのアニメの収録前だったから、それこそあのワイズとかポータとかがどんな感じで喋るかって全然想像、私が勝手に、もしだから私がポータ役で受けますってなったら、ああいう感じでやろうかなっていう感じでやってるから、もう今聞くと恥ずかしいもん。もう今私の耳ではもう鈴代ちゃんとか原田ちゃんの声でワイズとかポータも聞こえるし、もちろんね石谷くんもね、そのマー君の声はこういう感じだなっていうのは今はそう聞こえるけど、まあ、当時やってる私はキャストが決まる前だったから、いやもう想像でやっててとても恥ずかしいです。今聞いたら、というか今やったらまた演じ方変わるかもね。あ、ママ子さんの演じ方はあんま変わってないかも。 CM の時からそんなに多分印象変わってないと思います。なんだろう、アニメになったからどうってことはなかったな。ママ子さんはね、ブレないんですよね、私の中で。なのですごい演じやすいです。ただちょっとあのキャッキャって若い子たちとしちゃうと、あ、もうちょっとお母さんらしくお願いしますって一番の時言われたから、あ、気をつけなきゃ、私はお母さんって思いながらやってたりもしますね。はい、そんなこともありました。ミートさんからいただきました。カイノさんこんにちは。5月12日に開催されたお母さんは好きですか、通常攻撃が全体攻撃で2回攻撃のお母さんは好きですか、母の日スペシャルイベント参加しました。すごいありがとう、あのしっかり書いてくれて、はぁはぁってなるんだけど、1話と2話の先行上映会から始まり、アフレコの裏話だったり、登壇された石谷さん、茅野さん、鈴代さん、原田さんの人となりを知れたり、特別企画では茅野さんがお三方とお客さんの母への気持ちを受け止めたコメントをしたり、最後には CM 撮影したりなど盛りだくさんで楽しい一日を過ごすことができました。アニメの本放送も待ち遠しいので原作を読みつつ待ちたいと思います、といただきました。ありがとう、来てくれたんだイベント。いや、なかなかないイベントだったんじゃないですか。 1,2 話とね、しっかりと作品見ていただいた後に面白い企画がありましたね。私もまさかこんなあのキャスト3人のお母さんになったり、お客さんのお母さんになったり、一日であんなにお母さんを演じたのは初めてです。たくさんのお母さんを演じましたね。でね、3人ともね、すごいね、やっぱお母さんエピソードって面白いんだね。びっくりしちゃった。結構お客さんのエピソードも面白くって、もっと正直やりたかったってぐらい面白かった。あとあれね、あのカーネーション皆さんに持っていただいて CM 撮影、お母さん好きだったんだなって思
きですかみたいなね、問いかけに大好きみたいな。いや練習いらなかったもん。でもあのアニプレの太田さんがね、あの私たち準備してる間にいろいろ説明をしてくれて、もう太田さんの慣れ具合にもう笑っちゃったけど、なんかそんな流れでの CM 撮影。あの CM はどこで、いつどこでそういえば見れるのかしら。来週ぐらいには見れるかも。じゃあこのラジオ今聞いてる人たち、来週だって、来週ぐらいには見れるとのこと。なのでまあ皆さんが映ってたりしますよね。なのでぜひともちょっと面白い感じの CM になってる気がするけど、見るの恥ずかしい。さあ私もね、まだちょっと出来上がりは見てないので楽しみにしてたいと思いますよ。そう、原作もね読んでて待っててくださいね。続いて角さんからいただきました。海野さんこんにちは。この度はラジオ開始おめでとうございます。ありがとうございます。さて先日の母の日スペシャルイベントに私も参加してきました。先行上映のアニメは思わず笑ってしまうシーンがあったり、またママ子をはじめとしたキャラクターたちがどれも魅力的に描かれていて放送が楽しみです。お母さんに感謝を伝えるコーナーも皆さんの面白いエピソードやいい話でとても楽しかったです。そしてイベントの最後にカーネーションをいただきましたが、ぜひお母さんにプレゼントしてあげてくださいとおっしゃっていましたね。私もこの機会に、ということで往復4時間かけて母親にカーネーションとプレゼントを渡してきました。すごい。母親はちょっと驚いていましたが、ありがとうと言ってくれまして、私も今までちゃんと伝えられていなかった感謝の気持ちを伝えられて本当に良かったと思いました。海野さんにご質問ですが、今年の母の日はお母様に何かプレゼントやメッセージを送られましたでしょうかといただきました。4時間かけて行ったの？往復？それは嬉しかったでしょう。いや、このイベントやって良かったですね。良かったですね、太田さん。わーって喜んでます。手をブンブン振ってますね。私の話ね。今年の母の日はね、私ほらお菓子イベントだったじゃない。早めに終わったんだけど、夜一緒にご飯食べれるかなって思ったら、母は友達とのご飯を入れてましただから今年は2人でご飯はしてません。まあしょっちゅうね行ってるからまあいいかなって思って、まあ、母が友達とご飯はで帰ってきてから、まあ、ちょっとねお茶飲んだりとかはしたけれど、そうね、ご飯は今年行かなかったけど、あ、プレゼントはねありましたよ。母の日の2ヶ月前ぐらいに欲しいバッグがあるのって言われてお、いいよっていう話して、まあ母の日ってことでこのバッグじゃあいいって言ってたから、いいよって言って母にバッグをプレゼントしました早いよね。なんで2ヶ月前に、母の日に使いたいから早めに何、革の質感をなじませておきたいとかそういうことなの？お母さん的考えてそういう感じ？母の日に友達と出かけるのに素敵なバッグを持っていきたいわ、だから2ヶ月前に買ってちょっと革をなじませていくわっていうことなのかな。まあいいんですけどね、喜んでくれたし。あ、でもカクカスカクカクさん全然いなかった。カクカクさんって言っちゃう。カクさんよかった。私母の日ね、私はこんな感じだったけど、プレゼント何持ってったんだろう。喜んでもらえてよかったね。じゃあ次行きますよ。お、ラストだって。ゆなさんからいただきました。かいのさんただいま。お、母親にちなんでこういう挨拶はどうでしょう。実家的なね。ありがとう。おかえり。先日母の日イベントお疲れ様でした。お疲れ様でした。上映パートでは一足先に2話連続上映ということで見応え抜群でした。でしょでしょ。自分は原作未読ですが、あ、そうなんだ、ストーリーの展開も早く序盤からびっくり展開ですっかり見入られて見入ってしまいました。その後のキャストパートではお母さんの化身こと茅野さんをはじめ石谷さん、鈴城さん、原田さんたちが登壇され、さまざまなコーナーが行われ、たくさん笑わせていただきました。その中の
キャストさんたちが書いてきた母への感謝の手紙を音読するコーナーでは、茅野さんが皆さんの母親になり代わり受け取るという、なんとも奇妙な出来事に困惑しながらも、確かにね、茅野さんの返しが各お母さんを沸騰させるセリフで、ああお母さんの化身ってこういうことかと納得してしまいました。その他にもお母さん思いの石谷さん、お母さんと友達のような関係の原田さん、棒読みの鈴代さんとなぜかキャストさんよりお母さんのことをよく知れたイベントでした。その後の来場していたお客さんのお母さんまで成り代わってしまうのには会場騒然の大爆笑でした。こんなに笑ったイベント初めてでした。次回のイベントもぜひ参加したいと思います。 PS イベントでもらったカーネーションは似顔絵とメッセージを添えて実家の母親に送りました。すごく喜んでもらえてよかったですといただきました。どこから突っ込んだらいいのよこのメール。ああ面白かったよね。あ、でもね、まずはすごい似顔絵を描いて送ったの。ヤナさん、その似顔絵このメールというかこのラジオにも送ってくれたらよかったのに。まあでももう送っちゃったから手元にはないよね。わざわざだってコピーしないもんね。写メ撮っとくとかないもんね。残念。お母さんでも喜んでくれたならよかったです。ちょっとあの個人的にはこの棒読みの鈴代さんっていうのがなんでなんだろう。さゆみちゃんなんであんな棒読みでお母さんへの手紙読んだんだろう。でもあのさゆみちゃんの話を聞いてたらあれなんだよね、お母さんに母の日は毎回手紙を強要されるって言ってたから、多分棒読みで読むぐらいの気持ちになってきちゃったってこと。毎年書いてるからあんまりこう感情を込めずにっていうことなのかな。ちょっとわかんないけど、私もいやお芝居上手なのよ鈴代ちゃん。あのワイズやってる時はもちろん棒読みなんかじゃないんだからね。でもなんで手紙を読む時はあんなに棒読みになっちゃうのかちょっと不思議ではありましたね。もしラジオにゲストに来てくれた時にはちょっとなんかそういうコーナーをやって、またやっぱりそういう感じになると棒読みになるのかどうかはちょっと確認したいなとは思いますね。気になるところ。お母さんの化身になりましたが、またねイベントがあったりしたらこういうことになったりするのかしら。いろいろね、でも挑戦は大切、やっていきたいと思いますよ。メールありがとうございます。うわーたっぷりあったな。まだ全然読み切れていない。ぜひ皆さん今後もね紹介していきたいと思いますので、これからもコーナーにお待ちしてます。ちなみにお母さん専用メールは02でした。リアルお母さんのメールお待ちしてます。来ないと多分やることありません。こらゲームばかりしてないで勉強しなさい。お母さんとの面白いエピソードを紹介していく、あれ間違えた、お母さんエピソードだった。あーこういうとこあるよね。もうすごいエコーが恥ずかしかったもん今。お母さんエピソード、はい、裏切らないかやのです。お母さんの面白いエピソードを紹介していくコーナーです。どのお母さんもそうね、だいたい面白いエピソード一つ二つとは言わずたくさんあると思います。まあ、茅野家もいろいろありますよ。さっきのバッグの話だってそうだったでしょ。まあ今後もちょっとお母さんの面白いエピソードあったら私もね覚えておいて、いやいっぱいあるから逆に何だったっけって結構なったりするんですけど、これからはね書き留めておいてここで発表していけたらと思います。じゃあ皆さんのお母さんエピソード紹介していきたいと思います。ジーマさんからいただきました。お母さんイラストでコロッケな得意が、ああわかったよ。お母さんイラストでコロッケが得意な母を描いたジーマと申します。覚えてます。コロッケ以外にも料理をするのがとても好きな母です。パンやパスタも生地から作ります。すごい。
また台所にごつい調理器具が導入されてました。子供の頃私はカレーとかハンバーグとかが食べたかったのですが、料理教室の料理本で習得してきた新作メニューが食卓に並んでいました。我々のリクエストはあまり受け入れられず、母が作りたいものを作ってみんなに試食させるという一方的なターンでございました。茅野さん、茅野家の食卓どんな感じでしたかといただきました。茅野家の食卓はなんか伊藤家の食卓みたいに言っちゃった、懐かしい番組。茅野家はね、結構母はね料理得意でしたよ。いっぱい作ってくれました。思い出の料理とかっていうと、ピーマンの肉詰めとかね。うち焼くというよりね、トマトソースで煮込む系のピーマンの肉詰めなんですけど、あれ美味しいんですよね。未だに母の味っていうとそれかな。そう、母の日理想のお母さんイラスト募集っていうのをしてたんですよね。私イベントの時にこう優秀賞みたいなの選ばせてもらったんですけど、その中の一つ、コロッケ世界ランク1位という、なんかナンバーワンのね、すごいシュールで、これ髪型どうしちゃったのっていうぐらい短いんですよ。コロッケ感すごいあるっていう感じの髪型になってるんですけど、ま、気になる方はぜひホームページに載ってますので見てみてください。そう、3枚優秀賞を選ばせてもらったんですけどね、どの方も本当にお上手で、これ以外もいただいたのも見せてもらったんですけど、本当一つに選びきれなくって、それこそ私のイラストを描いてくれたり、ママ子さんのイラストを描いてくれた方も本当にありがとうございます。可愛かった。で、その中のねコロッケを描いてくれた方、あ、コロッケじゃない、お母さんを描いてくれいや、ごめんね、お母さん、ジーマさんのお母さんのことコロッケ呼ばわりしちゃって本当ごめんなさい。お母さんを描いてくれたジーマさん、そうそうそう、でもいいお母さんじゃない、そんな料理教室で習ったのを作ってくれるなんてとっても素敵なことだと思うけれど、まあでも子供の頃ってね、わかるよ、カレーとかハンバーグとかね、そういうの好きだもんね。でも大丈夫、大人になっても千夏はカレーとかハンバーグが好きだから、いまだにそういうの食べたいって言うよでも子供の頃からそういうお料理食べてると、大人になってもなんだろう、こういろんな料理にこう抵抗なく挑戦できるからいいような気はするよね。まあ茅野家の食卓もいろいろありましたけれど、そうね、うちの母のおしゃれ度がまた増してきまして、サラダに最近フルーツを入れるようになりましたね。なんか季節のものを取り入れようっていうので、フルーツサラダみたいなの結構作ってくれますね。本当に私の健康は母によって保たれていると言っても過言ではありませんので、これからもよろしくお願いします、お母さん。そしてジーマさんはコロッケ、これからもね、まあ、コロッケ以外にもいろいろお母さんに作ってもらって、いっぱい食べて、ずっと健康でいてください。ありがとう、メール。では次、瀬戸さんからいただきました。うちの母は長電話がすごいんです。ある日、母が親戚のおばさんと電話をしていた時、父があるいたずらを思いついたんです。その電話先の親戚は車で40分くらいのところに住んでいるんですが、電話に夢中な母を残して父は家を出て、その親戚の家に行き電話を代わってもらったんです。母はなんでそこにいるの、家にいたんじゃないのと超びっくり。こんなことをやってもやっぱり母は自分の電話は長くないと言い張っています。お父さんお茶目まあ結構長いよね。でもわかるよ、電話はね長くなりがち。お母さん誰と、あ、親戚のおばさんとこの時は電話してたのか。でもうちの母もそうだな、それこそ祖母と電話してる時とかも長いもん、ずっと話してる。でも祖母も同じことずっと言ってるから、もう疲れちゃったってよく言ってるんですけど、まあでも母もね結局同じことを聞いてる、その祖母と話してるから二人とも同じだなって私は思って聞いてるんですけど大丈夫、でも今はね電話って便利だから、かけ放題があるから、みんなそれにすれば大丈夫。
家電話かけ放題ってあるんですか？あるのかな。なんかね、ちょっと最近は結構携帯電話で話しがちだからちょっとわからないけど、まあ昔はね、なんか何秒でいくらとかってなっちゃうとちょっとドキドキしちゃうけど、今はねそうじゃないから、でもいいんじゃないですか、長電話ぐらい。だっておいくつかわからないけどさ、親戚のおばさんだってそこそこな年齢かもしれないし、うちの母はね祖母と話してて、祖母も結構いい年齢ですから、お金がもったいないとか時間がもったいないっていうよりは大切な時間だなって思ってね、温かい目で見てあげましょうよ。でもお父さんのね、その私40分ぐらいかけてその親戚の家に行ってっていうのは、またそれはそれで面白くていいんじゃないかなって思うので、まあ、それもね一つ家族の面白いエピソードができてよかったんじゃないかなって思いますよ、お母さんの長電話。まあ、あったかく見てあげてくださいな。え、終わり？わあ。じゃあこんな感じでお母さんエピソードね終わりたいと思います。皆さんの面白い、まあ面白いというか、まあ感動でもいいの、お母さんのどんなエピソードでも OK、まあ、どんなエピソードでも大丈夫です。ぜひ私に伝えたいなって思ったエピソードお待ちしています。お母さんエピソードでした。勇気、あなた最高よ、天才、お母さん勇気を産んでよかった。エンディングのお時間です。はい、セリフもねいろいろ言ってきましたけど、お母さん代わりメール紹介したいと思います。間に挟まってたやつね、急にコラって言われたやつね。こちらですね、セントロメアさんとアラノンさんとダブルマザーさんからいただきました。ありがとうございます。コラが2つ、あ、続いてましたね、コラコラ、何みんな怒ってほしいのかな。ママ子さんだとねちょっと優しく言いそうな感じでしたけど、私はもうコラって言っちゃいましたね。ただまさかのコラ2連続だったんで、コーラってちょっとね言ってみたりしましたけれど、何何、あ、そっか、言われてこう理由とかね書いてくれてる方もいらっしゃるんですね。アラノンさんの考えてくれたやつ、あー、コラゲームばかりしてないで勉強しなさい、誰もが一度は言われたことがある言葉だと思います。そうなの？え、言われたことあるんですか？みんな外に男性陣がいるけど、え、すごい、わざわざ言われたことあるんですか？もうコラゲームばかりしてないで勉強しなさいって言われたことありますか？あ、そっか、松岡さんはリアルお父さんだから言う方なんだ。なるほどね。え、でもてか、お外さんもだ、みんなあるんだ。そうなの？言われたことないわ私。そうなんだ。じゃあもうちょっと優しく言ってあげればよかったのかな、まあ、またねでもこういうの来るかもしれないから。そうなの、ダブルマザーさんの勇気、あなた最高よ天才っていうのも、親に褒められた記憶がないので、替えのお母さん褒めてくださいって来てて、なんかねちょっとでも喜んでもらえたら嬉しいわ。多分ね記憶ないだけでね、子供の頃はね絶対に褒められてると思うよ、よくできたねとか。ちょっとほら年齢いくとさ、恥ずかしくてお母さんもちょっと言えないってなっちゃったのかもしれないじゃん。そんなかもしれませんけど、面白いのありがとうございます。そしてここでお母さんを愛してやまない方への作品公式フリーペーパー、ママ子クラブのお知らせもしていきましょう。
ボリューム1が父の日でもある6月の16日日曜日より全国各地のアニメ店舗書店にて配布開始です。7月からの放送を控える作品についてはもちろん、かやの愛、私かやの愛と石谷春樹くんのスペシャル親子対談インタビューも掲載。6月16日の父の日には13時からゲーマーズ本店、15時から虎の穴秋葉原にてママ子が配布会を実施ということです。うわ、かわいい。なんかママ子クラブってちょっとあれ大丈夫って感じがしますけど、あ、そうでしたね、撮りましたね、写真も。撮り下ろしのねママ子クラブ用の写真もございますので、ぜひぜひ皆さん、いろんなところでね配布ある、配布というか、ま、虎の穴、どうしようお腹なるのが止められない、もうちょうどお昼だからだ、すいませんね、グーグー言っちゃうけど気にしないでね。虎の穴ってそうね、お店だったね全部一緒のことみたいになっちゃったけど、6月の16日父の日には13時からゲーマーズ本店、15時からは虎の穴秋葉原にてママ子さんが配布会を実施ということです。ママ子さんって言っても、まあ私ではないんですけど、ちょっと多分可愛らしい、ちょっとリアルママ子さんみたいな感じの方がね配ってくださるんだと思います。ぜひ楽しみにしていただければと思います。私も写真とか見たいな、楽しみですね。でタイトルは店頭配布が2回配布で父の日配布のママ子クラブは好きですかという、またとても長いタイトルになっております。父の日でもお母さんが大活躍の配布会にぜひお越しくださいませ。よろしくお願いします。ちょっと石谷くんと2人の写真もね、ちょっとママ子さんらしいアイテムを持って写真撮ってますので、だいぶ2人で気恥ずかしい気持ちになりながら撮りましたよろしくお願いします。はい、改めてエンディング、感想とかもいいか、1人でやってんだもんいっぱい喋ったもん。今後もねこんな感じで大好きママ子的にゆったり届けていければなぁと思っておりますので、楽しみつつ頑張っていきますよ。久しぶりのね一人ラジオですから。次回はですね 1.5 回、あさって金曜日の配信です。もうすぐだね。第2回は来週の6月12日の水曜日の配信です。毎週水金と覚えてください。大丈夫だよね、みんなね、ゴミの日とかも覚えるでしょ。それと同じような感じで、ちゃんとまあカレンダーにね書いておいてください。水金です。 1.5 回ではですね、イベントのアンケートを紹介したいと思います。あったね、あの面白いイベント、読めるんですね、楽しみにしています。皆さんからのメールこれからお待ちしてますので、ぜひお母さんからのメールもよろしくお願いいたします。それでは来週お会いしましょう。お相手はかやの愛でした。